戦略練るべきですかね。いや日本はまあ、うん、でも正直日本は今の国会の状況を見たらね、あんな何がそういう真面目な議論何もできないやろ。いや本当もう戦略をやるところじゃない今の日本ね、うん、だから日本という国、うん、私不思議に思うのはね、うん、頭なしで歩くんですよね。本当に本当にそうだな。頭なし長田町なしでみんな家庭にやってる、しかも舌がしっかりしてるから、そうそうそう、だからそうそう壊れないけれどもいやこの今の状況政治状況はもう労使状態じゃないかな。状態ですよね。はいはい、いやいやいや、でも日韓関係はどう見てますか。いや僕が正直対中国という意味においては、うん、日本と韓国がそういう意味で戦略的に一緒にね、はい、一緒にやるは正しいことですよ。正しいです。まあもちろんいろんなまあ最低限にする韓国はもう歴史問題も、まあ、持ち出さなければそれでもう、うん、もういいじゃない。そうですよね。またね、ただし心配なのは韓国はね、いつまでそういうパターンが いつも繰り返されて、新しい大統領ができて、まあ、日本とうまくやろうやろう、しかしね、政権の末期になると、支持率がすごく下がって、どうにもならないとき、また反日のカードを切るんですわな、うん、国内の支持を、うん、はい、また同じことやるじゃないかという心配もないわけで、今の政権はどう思いますか。今回の政権はないと思います。うん、おお、それがいい、それが、うんうん。なぜかというと、2つね、まあ、理由を挙げるとすればね、ユン大統領が支持率が一番低かった時がですね 28% だった、うんうん、その時に国連でわざわざ頭下げて岸田総理に会いに行ったんです。お、国内世論を気にしなかった。それが本物やな、ね、それが本物やな。今回のその福島第一原発事故、うん、あ、そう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 、その時もですね、うんうん、まあ、反日を盛り上げようと左派たちがもうずっとデモやったりとかしたんだけれども、うんうん、変えなかった。ああ、それがな、その背景はね、今韓国ではね、反日はやっぱり盛り上がらない。盛り上がらない。反日はね、やっぱり時代も変わった。時代変わった。そこはあんまり心配しなくていいんだけれども、問題はそのユン大統領がまあ、そんなことはないと思うけれどね、何かで弾劾されたりとか、ね、あ、その後の政権どうなるか。あとまだ何年間あるんですか。あと3年韓国大統領任期が5年、これ、ね、しかも1期しかできないではな。できない。だからな、そういう意味ではあれ、だから混乱するんですよ。ああ、そうかそうか。あとまだ3年か。3年あるんですね。うん、3年がもし3年間でも、この大統領が今の方針で、ね、ずっと貫いていけば、結構状況変わるんです。そこがね、それはやると思うけれど、うん、問題は、今野党が巨大で、うんうん、与党がまあ、小さい。今議会がねじれ、野党がそういうねじれ半数以上か、300名ですけれどね、180人あねじれ国会、ねじれ国会なので、うん、大統領何もできない。あ、法案通せない。あ、なので来年の4月の選挙で勝てばね、国政の選挙、日韓関係もさらに大胆なことができると思うんですけれどね、うん、そこがね、韓国は読めないですね、うんうん、まあ、でも時代は確かに変わって、変わったな。この間の韓国に行って、うんうん、ちょっと特派員何人かに会ってね、うん、なんでユン大統領結構頑張ってるのに、頑張ってる、俺は、うん、支持率上がらないんですかって言ったら、いや違うんですよって言ってね、今は奇跡だって言ってるんですよ。何30何パーセントあったのか。逆に言う、なぜかというと、見てください、昔だったら福島第一原発を、ね、擁護したり、それから慰安婦の問題とかね、徴用工問題で日本よりの大統領だったら、取ったならもう支持率あるところじゃない。そう、弾劾される 10% ぐらいになるのに、
ピクッともしないという、はあ、だからそういう意味で時代変わった、そういう意味では時代は変わってますね、うん、まああの来年は台湾もあの総統選があるわな、韓国も、韓国も4月の選挙はもう韓国、いわゆるアメリカで言えば中間選挙みたいな、そういう、そう、そんな感じです、ね、中間選挙はな、だから中間選挙も結構大事やな、国会300人が全部入れ替わるんですね、そうかそうか、全部入れ替わる、今はもうそれでもうすでに喧嘩が始まって、もうあの混乱している状況ですけれどね、はい、もう来年もね、またさらに先も払ってった11月のアメリカ大統領選がね、はい、これはまだ大事でもな、でもあの、なんてその80代の自治で大統領競い合うという場面見たくないな、いや、あの韓国じゃないや、アメリカはあの年寄りしかいないんですか、政治家は、わからん、アメリカ政治よ、バイデン全然わからん、トランプさん、ああまだその老人の対決になりそうですね、もうやめてほしいよ、アメリカこそね、うん、常にな新しい活力な、ね、国あるが、はい、活気が、なんでそんな状況になるかな、本当にわからない、今左派も行き過ぎてますし、あのアメリカはね、まあ今回の大統領選挙で私は一番いいと思っているのはそのインド系の女性ニッキー・ヘイリーさん、おうおうおう、あの方はトランプ時代にあの国連大使やりましたよね、おえどちらの党、どちらの党、あ共和党です、共和党、うん、で彼女が国連大使だったから対北朝鮮制裁決議あの5つかな全部実らせて、彼女の手腕ですよね、あそうか、もちろんトランプというあの大統領が後ろにいたけれども、今徐々に人気は上がってるんですけれども、うん、彼女はあのやっぱり問題の本質が分かってる人のように見えるので、ね、まともですよね、いや最近インド系がすごいな、すごいですね、イギリス首相もインド系やな、いやすごいな、まあ、そもそも頭もいいし教育レベルも高い人たちはね、いや俺ねこれからインドがおそらく可能性がすごく、はい、人口も多いし、はい、人口の構造も若い しかも安定してるんですわ、はい、あの世界的イメージも国家的イメージも中国よりずっといいですわな、中国はあの中国を愛しない外国人は捕まるんでしょあの愛国なり教育法とか、うん、いやそのなんかまだ習近平の悪口になってしまったけれど彼何か世界の方向性を示してくれた、いやいやいや、よく国連で言う、言ってますね、習近平が国連で演説した、習近平が国連の方向性を、はい、示した、世界人誰もお前に頼んでないわ、頼んでないし、なあ、なんでお前が世界の方向性を示さないとあかんやろ、はい、あの最後に何かね、はい、あの関江さんの書斎というか仕事場に初めて来るんだけど、ああああ、ここ全部関江さんが書いて、これが要するに自分の、ね、全部自分の関係、はい、兄さんとの本もここの中に入って、まあ、全部自分の本ですわ、はい、うん、はい、まあ結構こう見てたら中国大虐殺史とかあるあるある、はい、うん、はい、私が読んでるのも何冊かありますけど、お、ありがとうございます、その私はもう主席の、うん、あれ初期段階から出した、そうですね、このこれがすごく早、この本出たのは2006年、俺またあの頃また若かったろう、18年前のまた関平がまた若かったろうこれは2006年の赤兵だったんです、はい、また若かった こっちの方はもっと若いこっちの方はこっちの方1960年代の赤兵、はいはい、赤兵さんは小さい時すごく勉強できたんじゃないですか、まあ、天才、天才、頭がいや、リーさんも天才やって天才と言われたでしょう、うん、リーさんも絶対あれ村だけども俺のあの周辺
何十キロが名前が聞こえる天才じゃないの？あの村のリコン、あいつが賢いぜとか絶対言われるわ。あいつが勉強できるぜって絶対言われてるわ。でも世間さんを見てるとね、すごくそのなんていうかな、あの勇敢というか、そういうあの何かね、こう好きとこう通ったことをやってて、いろんなことをあんまりくずくず考えない。そうそうそう、俺そういうタイプ、昔からそういうタイプだから、これどうしよう、あれどうしよう、もうそんな、そうそう、だから中国人の多くなんか民主化運動をやったりとかする人たちでもね、いろんなことに、まあ、制約されてね、あんまりこう言いたいことたくさんあるんだけど言わない。私もその一人かもしれないけど、まあ、でも幸い、まあ、日本だから、まあ、いやでも言いたいこと何でも、でも世間さんのように勇敢な人は少ないですよ。いやいや、まあ、勇敢だよ、ただの、いやいや、ただの無頓着。いやいや、ね、周辺の環境にはあまり気にしないという。何か家族とかには会が及んだりしない？大丈夫？家族とか中国の家族は大丈夫？まあ、今は父親も母親もいない。あ、妹たちも、まあ、みんな海外出てるから。ああ、そうですね、まあ、はい、あんまり気にしない、うんうん、同級生とかとは北京大学の人々だったらみんな出世してるんじゃないですか？いや、ご存知のように北京大学の年中があんまり政治的に出世する人少ない。でもね、すごく出世したやつが二人があって、一、うん、人が李克強さん、李克強、はい、ある北京大学、もう一人が胡春華さん。胡春華さん、胡春華さん、何か最近復活するんじゃないかっていう話。あ、一応今月か来月か何かどこかの小さい国の大統領の就任式に習近平の特使として派遣されるという。彼は後継者の一人として見られましたよね。以前はね、要するに、はい、共生団派の当時胡錦涛たちの考える路線が、まず政権を李克強に渡して、はい、それ李克強が10年間頑張ったら胡春華に、うん、はい、それこれは全部習近平に覆されたっていう。胡春華さんは年齢的に同じですよね、うん、ほぼ同じ、はい、若いですもんね。彼も1962年、だから同じ1980年大学北京大学に入った年、同じ、うん、ただし学部は全然違うから、ただ面識は全くない、はいはい、あれ大学大きいやろな、当時そういう民主化運動に彼は参加しない、参加してたらもう出世しません、ね、そうそう、はいはい、彼も李克強も両方ともいわゆる体制派、要するに我々の運動には関わりしない、うん、ただしまあ一定の理解があって、しかしやっぱり体制の中で修正してこの共産党体制を変えていくという感じやな。当時だから北京大学は昔からその1919年のその覚醒 5.4 覚醒運動から、やっぱり中国の良心というかね、そういうのあったけれど、今はだから冒頭からの話、もう習近平思想研究センター、北京大学なんて、北京大学この国くらいできてもう恥ずかしくてしょうがないの。まあ清華大学は理系なのに何か政治的ですよね。そう、そういう、うん、確かに習近平も胡錦涛も昔から、いや昔ね、鄧小平の時代の以来、うん、結構中国共産党ね、文化系よりも理科系のやつ信頼する、信頼してる、文化系のやつはね、結構変な思想いっぱい、そうそう、学んでね、反抗する、理科系のやつが真面目でね、そうそうそう、共産党政権に指示通りにするから、そうそうそう、共産党の言う通りにする、 あまり文化系あまり信用しない、うん、こうでもない、ああでもない、そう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 、まあその中国だけじゃなくて韓国みたいな、そっかやっぱり知識人は難しいですね、はい、はい、このぐらいにしますか。これぐらい、もう今日ありがとうございました。いや、すごく楽しい、はい、年末でね、いろんな、はい、いろ話できまして、はい、まあ今後どうも、また来年もまだ、ね、来年まだ頑張りましょう、ところも来てください。わかりました、はい、2人でね、三国志を、ね、そうやな、
いずれかそれをやりましょう。実は今日もねその資料は持ってきたんだけれど、やっぱり一人三国志ですからね、日本人が一人、うん、そうやな、入れて入れて話をする、うん、できるだけ調整入れましょうか。調整、はい、うんはい、じゃあまたいつかそれやりましょう、はい、それやりましょう、はい、じゃあ皆さん、あの、はい、あのね、まあ、 年末の時大変、はい、忙しい時番組ご覧になっていただきましてありがとうございます。ありがとうございます。また今後ともよろしく。また来年も2人まだやります。またやりますのでよろしくお願いします、はいはいどうも、はい、あと飲みましょうね。はい飲みましょう、はい、はい、どうも、はい。